ので、卒業式、卒業生、あそこの入り口のため一列で並んでます。ですね、あそこで並んでます。そしてここにですね、ここから半分こちら側に父兄と在校生と教官がずらっと並んでます。ね、そして一番向こう側に軍楽隊、音楽隊が並びます。ね、音楽隊が軍艦マーチを奏でます。挨拶しながら表桟橋、表玄関のところに横付けしているちっちゃな、船に乗るわけです。そしてちっちゃな船に乗り終わすと沖に大きい練習艦が待ってましたので、大きい練習艦にですね、もう出航準備完了して待ってますので、ちっちゃいボートを横付けして卒業生が乗り移ったら遊ぶ出航というふうになりまして、卒業式が終わりというふうになっています。なお、ここの総敷地面積ですね、約50万平米、15万坪です。東京ドームが10個半して1周回りますと5キロのコースが取れるんですね。そして昔はなかったんですが、向こうの大きい丸い建物が屋内体育館ですね。昔は屋内体育館ってありませんでしたけども、海上自衛隊が屋内体育館、こちらの松林の向こうがですね、警備関係の人が利用している建物になります。昔は15歳、中学から卒業して入る家庭があったんですが、もう今その家庭がなくなりましたので、ここの警備関係者が利用しているというふうになっています。そしてここはですね、白い建物が昔の西生徒館で、平成17年に建て替え、外見そのままで建て替えられたので、昔の建物じゃないんですが、ここが十科学校です。十科学校というのは何ですかといったときに、ね、幹部校生は大体大学卒業から入りますけども、高校卒業から自衛隊入った人がです、ね、自衛隊で何をするのかです、ね、要するに技能訓練関係をやりま す, です、ね、自衛隊入って、私は俺大砲を撃つ仕事に就きたい、いやミサイルを撃つ仕事に就きたい、レーダー関係に進みたいとか、いろいろです、ね、その職種があります。そしてここの第一実科学校はですね、大砲、ミサイル、レーダー、航海、通信、そういう教育をするのがこの第一実科学校。あと海上自衛隊には2、3、4がありまして、第2が神奈川県横須賀市にありまして、エンジン関係の教育をします。そして第3実科学校は千葉県柏市にありまして、飛行機関係の教育をします。そして第4実科学校が京都府舞鶴市にありまして、経理、補給、調理、料理関係、そういう教育をしてですね、そして各実科学校で技能訓練を終わった人が船に4つ集まりまして、幹部が統率して船を動かしているというのがですね、これが海上自衛隊の実科学校。砲術関係で、その教える科目によってもう期間が短いです。3ヶ月とか4ヶ月とかそういう期間ですので、一つの課程が終わったらすぐさま次のですね、課程が来ますので、順次自動車学校みたいにどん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 入れ替わりになります。ですからこの海上自衛隊の実科学校は年間約2800名ぐらいの教育者を、ね、入校させて卒業させています。幹部構成学校はですね、普通の一般出た人がやっぱり250、60名、あとは部内の
道館とか、ね、いろんな保守整備とかする人が、ね、大体、300名この中で働いているというふうになっています。玄関の表桟橋になります。